で着いたらみんなで一緒におにぎり食べようね。リンが山登り好きだったなんて知らなかったわ。今回の山登りはリンが発案したのでしたね。うん、そんなに登ったことあるわけじゃないけど、高いところからヤッホーしたら気持ちよさそうだなって思って。うんうん、早く山の頂上まで行きたいね。山はスピリチュアルな気がいっぱいで気持ちいいよね。山頂に行ったらもっと気持ちいいんでしょうね。頑張って登らなくっちゃ。山って山なのに、なんでそんなみんなテンション高いわけ？え、ニコちゃん、それはどういう意味？山って登ってから同じとこを降りてくるだけでしょ？全然テンション上がらないんですけど。ニコっちは体力に自信ないもんな。別に体力の問題じゃないわよ。ケーブルカーで途中まで登ることもできるみたいだけど、どうする？私は乗りたいかな。疲れすぎても楽しめなさそうだし。そうよ、使えるものは使わないと。じゃあ途中までケーブルカーに乗って、それから登ることにしよう。やだやだ、リンは全部自分の足で登りたいにゃ。リン先に行ってるから。リン、山登りですから走っては体力が持ちません。誰が一番先に山のてっぺんに着くか競争だよ。リンちゃん待って。もうあんな遠くまで行ってしまったん？リンちゃん足早いな。でもペースが早すぎるわ。途中でダウンしないといいのだけれど。とにかく私たちもリンの後を追いましょう。後で合流しやすいと思って。うん、別に鼻よが謝ることじゃないでしょ。後でリンにはちゃんと言っておかなくちゃ。リンちゃん、もっと先まで行っちゃったのかな。うわー、あそこ見て、リンちゃん。みんな一人で先に行ってはダメですよ。リン、体調は大丈夫ですか？うん、ごめんね、早く登りたくて。でも途中で疲れちゃって。みんなで登ろうって思ってたのに、なんでリン一人で走っちゃったんだろう。ごめんね、みんな。そんな気にするなんてリンらしくないわ。これからみんなで一緒に登ったらいいじゃないね。大丈夫だよリンちゃん、ここからは花代がリンちゃんの手を握ってあげるから。かよち、一緒に登ろう。それで頂上まで行ったら一緒におにぎり食べよ。じゃあ反対の手は私が握ってあげる。マキちゃんまで。そういう元気のないリンとか似合わないし、見たくないし。もうしっかりしなさいよね。かよち、マキちゃん、ありがとう。手をつないだらなんだかリン元気出てきちゃった。リンちゃんもマキちゃんもかよちゃんもよかったね。ほっとしたわ。せっかくここまで来たんだから、とびっきり楽しい思い出にしたいものね。楽しい思い出にするためには休憩が必要だわ。休憩ならおやつが食べたいよね。小鳥、おやつ持ってきたからみんなで食べようよ。え、おやつ？おやつ食べたい。ほのかちゃんはきっとそう言うと思って、たくさん持ってきたからね。やったー。登山に無理は禁物ですからね。少し休憩してから再び山頂を目指しましょう。感じる、感じるんや、山のパワーを。私たちこれからもミュースのみんなをお守りください。みんながいつも笑っていられますように。ミューズのみんなが怪我をせず健康に過ごせますように。みんなもご本堂でお参りしてき。こんなところにお寺があるなんて知りませんでした。リンはみんなで無事に山のてっぺんまで行きますようにってお願いしようっと。じゃあ私も。ここが山頂？マキちゃんも着いた？
でも山頂はまだよ、まだ。そうなの？早とちりしちゃった。でも地図を見た感じだとだいぶ近い気がするわ。ようやく山頂に着いたのね。ニコちゃん、山頂はまだ先なんだって。こんなに登ったのにまだなの？でももう少しなんじゃないかな。だってほら、景色綺麗だね。本当だ。山登るのはやっぱりちょっと大変だけど、高いところに来るとワクワクしちゃうな。あと少しですね。頑張って山頂へ向かいましょう。あったー。ニコちゃんどうしたの？みんな疲れてるんじゃない？もうちょっと休憩した方がいいと思う。ニコ、ニコちゃん大丈夫？辛い？大丈夫よ。もう自分が疲れてるなら素直に言えばいいのに。ほら荷物持ってあげるから。ごめん、ありがとう。エリチはニコッチに甘いな。っていうかニコの荷物重いわね。何が入ってるの？替えの衣装とマイクとカメラと。なんで必要のないものばっかり持ってきてるのよ。だっていつ撮影を求められるかわからないし、 DV を撮ったりする可能性もなくもないし。別にいいけど、そういうのは自分で持って行きなさい。わー、着いた。ここ山のてっぺんだよね。見晴らしがすごいです。ほんと、こんなに山々が連なっているなんて知らなかったわ。すごいね。富士山も見えるよ。どれの上？おー、ほんとだ。風気持ちいい。すごく気持ちいいね。山頂は一番のパワースポットやからね。元気がいっぱい充電されていく感じやね。やっほー、やっほー、ニコー。ニコちゃんの掛け声は独特だね。独特すぎです。お昼にしましょうか。おにぎりたくさんありますよ。小鳥とうみちゃんでおかずも作ってきたから、たくさん食べてね。やったー。うん、山頂で食べるおにぎりは格別やん。ほんと、おいしいわ。どうしたの、お兄ちゃん？嬉しいなって思ったんだ。歌にあったみたいに友達100人できたわけじゃないけど、リンにはとってもリュウ、大事な友達が8人もいて、みんなで山登っておにぎり食べて、楽しくないわけがないよね。ほんとだね、リンちゃんの言う通り。私も楽しかったわ。またみんなで登りに来ましょうよ。うん、そうするにゃ。山登りって楽しいもんね。都会にいなくちゃ何もできないって思ってたけど、もうそんな風に考えないって。じゃあ行くよ。うん、マカロンはどこの国のお菓子でしょう？そんなこと考えたこともなかったよ。制限時間まであと10秒だよ。10、9、8、7。はい、じゃあアメリカ。ほのかちゃん不正解。でしょ、あとはアフリカ。ぷっぷー。小鳥ちゃんの問題ちょっと難しくない？外国の名前なんてそんなに出てこないよ。ほのかにとって国は3つしかないのですか？急に聞かれてもわかんないし、うみちゃんだってマカロンがどこの国のお菓子かなんて知らないでしょ。フランスですよ。うみちゃんピンポーン。
ほのか、もう少しスクールアイドル以外のことにも目を向けた方がいいのではありませんか。テストでいい点を取ることばかりが大切とは言いませんが、やはり最低限の知識は身につけておかないと。分かってるよ。みんなでお勉強会した方が良さそうだね。次はこの写真を見てくれる？何が写ってるか分かるわよね。わあ、田んぼにカモさんがいっぱいいるよ。ハモハモ。じゃあなんでアイガモが田んぼにたくさんいるか分かる？なんで？カモさん可愛いから。リンちゃん、それは違うかも。じゃあ子だくさんのカモさんだったんだね。違うわよ。別の場所で生まれたひな鳥をわざわざ連れてきてるの。え、なんで？遊びに来たのかな。リンちゃん、これはね、アイガモ農法って言うんだよ。害虫をカモさんに食べてもらったり、カモさんの糞が肥料になったりするの。そうなの？かよち、楽しみだね。お米のこと調べてたらアイガモ農法にたどり着いたことがあって、だから覚えてたんだ。花よって稲作にも興味あるのね。じゃあ次の問題。アイガモ農法のこれからの課題は。まだ続けるの？エリチ、またみんなのこと見に行ってたん？ええ、心配になっちゃって。頑張ってはいるみたいだけど、今回もなかなか厳しい戦いになりそうね。部活がお休みにならないようにみんなちゃんと対策は取ってくれると思うけれど。何？スクールアイドルの話？違うの、もうすぐ定期テストだから。に、そうだっけ。ニコッチ、忘れてたん？3年で一番危ういのはニコッチやん。危ういなんて、そんなことはあるやん。もし今回誰かが赤点を取るようなことがあったら。あったら？朝練よ。勉強の朝練ってこと？ええ、毎朝1時間早く学校に来てもらって補習の時間を取るわ。ここは学校なんだもの、基本の学習はしてもらわないと。せやな、生徒会長が入ってる部活から赤点の生徒が出たらまずいもんな。どうしたんにこっち。なんでもないわ。なんでも、私たちのストーリー、どんな話になるんだろう。ですから、希望法経由によるインド洋航路を発見したことで交易のあり方が大きく変わったのです。ほのかちゃん、頑張れ。ほら、世界地図を一緒になぞってみましょう。まずは指をここに置いてください。点数が取れそうなところからやっていくわ。一番ベーシックなところは何度も見て覚えちゃえばいいのよ。できるかな。できるわよ。体に叩き込むんだから、リンが好きなスポーツと大して変わらないわ。リンちゃん、頑張れ。わかった。じゃあリンやってみる。基本を覚えちゃえばその後が楽になるから頑張りましょう。まずはこっちの単語帳からいくわ。 1,2 年生はマキと海がしっかり見てあげてるみたいね。じゃあうちらはエリチに教わろっかな。ね、エリチ先生。いいけど、ちゃんと自分でも勉強してよ。わかってるって。特にニコはいつもギリギリなんだから。今回はしっかり対策してるんでしょうね。それよりエリチ、そろそろ生徒会行かないと。あら、もうこんな時間？エリチ、先に行っててくれる？うち少しやること残ってる。じゃあ先に行ってるわね。テスト前って居心地悪いわ。定期テスト対策何もできてないなんてエリチには言えんもんな。もう定期テストまで日にちもないのよ。なんとかしたいけど、なんとかできる手段が思いつかないわ。わらにもすがりたい気持ちなんやね。それやったらうちのパワー感じてみない？うん、怪しい。怪しいけど。みんな、テストお疲れ様。
ではありますが、努力した甲斐がありましたね。リンマリンマ、たくさん覚えて頭の中ぐるぐるぐるってしたけど、なんとか大丈夫だったにゃ。リンちゃん頑張ってたもんね。ほんと、ちゃんと本番で結果を出せるのも立派よね。3年生のみんなも大丈夫だといいね。エリとのぞみは大丈夫だと思いますが。お待たせニコ。ニコちゃん、なんかすごく嬉しそうだね。ってことはみんな赤点じゃなかったんだね。当たり前じゃない。はっきり言って余裕だったわ。そうだったのですか、ニコ。勉強頑張ったのですね。私が思っていたより結果が良くて、ニコのこと見直しちゃったわ。やっぱりうちのパワーは絶大やんな。ちょっとのぞみ、その話はみんなの前でしないでよ。怪しい。のぞみ、なんかやったんでしょ。そうだったの。不正は見逃せないわ。何をしたの。悪いことは何もしてないよ。鉛筆をあげただけやから。鉛筆？これよ、これ。のぞみの三角鉛筆をもらったの。三角鉛筆、珍しいですね。子供の頃持ち方を覚えるときに使ってた気がするにゃ。ねえねえ、なんでこの鉛筆でテストの点数が上がっちゃったの。うちがパワーを込めたから三択問題は一コロなんよ。三択問題、まさか。この鉛筆1,2,3って書いてあるよ。これをコロコロってして出た数字を三択問題に当てはめたのよ。この鉛筆のおかげで三択問題は全問正解だったわ。呆れた。そんなことしてたのね。結果は結果やし、いいやん。のぞみちゃん、ほのかにもこの鉛筆用意してよ。リンマ、いいよ。二人にもうちのパワーがいっぱいこもった鉛筆用意してあげるね。やったー、これでテスト対策はバッチリだね。鉛筆もいいですけど、ちゃんと勉強もしてください。都会にいなくちゃ何もできない。